今日の先生は国際ビューティー&フード大学校の桑名先生です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。今日のメニューはこちらです。さっぱりとしていて飽きのこない味わい、ゆで鶏のピリ辛山椒ソースがけ。材料です。鶏もも肉、きゅうり、トマトなどをご用意ください。まずは鶏肉を茹でます。お湯が沸騰してますね。はい、そうですね。お湯が沸いてきましたら、はい、こちらに鶏肉を入れていきます。はい、はい、大体20分くらい。鶏肉を茹でて20分ほど経ちました、はい、じゃこちらの一度出していきます。バットに鶏肉を移しまして、はい、ここでスープをですね、はい、またここで 500cc 一度測ります。お鍋に戻して、はい、でこちらでお塩の方ですね、こちらの小さじ2杯入れていきます。はい、これはですね、せっかく鶏を茹でた旨味が出ておりますので、こちらの茹でたお湯を使いまして鶏肉の下味をつけていきたいと思います。はい、ここで今日のパパッとポイント。鶏肉は茹で汁に浸して一晩寝かせておいてください。どうして一晩寝かせるんですか？そうですね、一晩漬けておくことによって鶏肉の中まで旨味が入りますので、一晩寝かして使い目にしたいと思います。さあ、一晩寝かせた鶏肉がこちらです。おお、ラップがかかってますけれども、はい、このように剥がした時に余分な脂がこうラップにくっついてくるっていうことと、うん、あとラップがこう鶏肉にこうピタッとついていることによって、鶏肉も表面が乾かずに味がより入りやすくなります。続いて鶏肉を切ります。はい、じゃあ鶏肉を切っていきたいと思います。こちら先ほどの鶏肉をですね、一度こうバットに移して余分な水分を切ったものになります。こちらはですね、まず両端をちょっと落としまして、はい、あとはちょっと斜めに切っていくんですね。そうですね。続いてソースを作ります。濃い口醤油、黒酢、砂糖などすべての調味料を合わせてください。それでは仕上げです。はい、このようにですね、鶏肉とソースの方準備できましたら混ぜながらですね、はい、かけていった方がよろしいかと思います。はい、どうしてもごま油とかラー油とか油物入ってますとソースがこの中で分離してしまいますので、こうかき混ぜながらかけたらよろしいかと思います。はい、はい、そして、はい、あらかじめ用意しておいた湯むきトマトとあときゅうりをですね、細かくカットしたものを上に乗せて仕上げていきます。はい、一晩寝かせてしっとり仕上がった鶏肉、きゅうりとトマトも盛り付けて彩りも鮮やかです。ソースの山椒の香りがいいですね。そうですね、はい、ではいただきます。すごくしっとりしてますね。はい、これもやはり一晩漬けておいたから、このような鶏の肉の食感になります。はい、そしてソースがピリ辛で酸味があるのでさっぱりしてるんですけど、はい、山椒のいい香りが広がりますね。はい、これは箸が止まらなくなる、はい、美味しさですね。はい、ぜひ皆さんもこのしっとりした鶏肉の味わい楽しんでみてください。はい。